Thank you.
定刻になりましたので始めさせていただきます。本日はお寒い中、わざわざ、国際交流基金の方まで、足を運んでいただきまして、本当にありがとうございます。私、国際交流基金アジアセンターの正野と申します。始まる前に一言だけご挨拶させていただきます。本日はアジアンリサーチ、サンズリサーチ報告会ということで、今年行われたアジアンサンズリサーチの、アンサンブルアジアの中のアジアンサンズリサーチの報告会ということをさせていただきます。
本日は近くからまた遠くからですね、さまざまな方がいらっしゃっているということで、ぜひ楽しみでお帰りになっていただければと思います。それでは幸子さんご質問ですが、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。こんばんは、幸子恵美です。アジアサウンズリサーチのプロジェクトディレクター、幸子恵美です。本日はお越しいただきまして、誠にありがとうございました。先にそうですね、アジアサウンズリサーチ のプロジェクト のちょっとした紹介を若干はしょりながらさせていただきますと、2014年最初にマレーシア・ペナン島でリサーチをしたところから始まりまして、その後2015年に同じくマレーシア・ペナン島のヒンバスデポットというところで実験的な感じで展覧会 とサウンドパフォーマンスというものをちょっと混ぜたらどういうふうにできるだろうかというのを現地の人と、そこの場所の人たちと一緒にうちのメンバーと混ざって結構長い滞在しながら繰り広げたのがオートゲートという名前 の動き続ける展覧会というのがオープンゲートのサブタイトルなんですけれども、展覧会は普通フィックスした状態ですが、動き続けて更新し続けて変化し続けながらみんなでいろいろやっていったらどうだろうという実験的な意味もありまして、何か門というものを作った時に門を開けた中に何かを入れていった意味合いも若干漢字的な意味もあるんですけれど、その名前がオープンゲートという名前が要は私たちがサウンドリサーチでやってきたことの一つの答えなんですね。で2016年おととしにもなりますが、2015年やってる時に愛知トリエナーレさんからの誘いがありまして、それがオープンゲート2016、これが愛知県名古屋市岡崎市 のデパートの屋上でやったのがあります。でそれがオープンゲート2016でした。で去年の2017年、またこれも同じく日本なんですが札幌国際芸術祭2017から2017からの、お誘いを受けましてオープンゲートこの2017、要はずっとオープンゲートなんですけど、でそれの詳しいことというのは今話すと2時間経ってしまいますので、サウンズリサーチ .com のうちのウェブサイトで、映像とあとそうですね、当時の、ブログもありますし写真もあります。で写真集も外で今販売してますけれども、それぞれ出ております。で今日はですね、そこにも作品がちらっと並んでいるんですけど、これ実は帰ってきたばかりでして、札幌国際芸術祭の後のアーカイブ展まで出品して帰ってきたばかり の写真と作品といっても現物ではなく本当にミニチュアバージョンで使ったものの一部しかないんですが、ちょっとそこで飾りながら一緒にオートゲート2017のダイジェスト映像と一緒に皆さんでなんとなく何もわからないでいらした方もいらっしゃると思います。一度もオープンゲートを見たことない方いらっしゃいますか？いらっしゃいますか？なんだかさらにわかんない人いらっしゃいますか？大丈夫？なんか予習とかしてきました？サイト見てそんな感じなんです。言葉で本当に説明するのがとても難しくてですね、ただ演奏家とビジュアルアーティストと一緒に呼んで、ただそれを別々に何かをするというよりはパフォーマンスを一緒にするとか作品作り一緒にするとか、そういうなんかこうみんなで時間と場所を共有しながら作っていけたらいいなっていうのがあって作っていたものなんですけど、本当できたばかりというか終わったばかり、実はね9月にやったばかりなんですけど、札幌の今度は石山緑地という丘の上の場所でやった映像で、特にパフォーマンス4日間でその前に準備期間が5日ほどありまして、みんなが集まるところからのダイジェストムービーが実は40分間ございます。でそれを一緒に今日ゲストで2人呼んでいるんですけど、あとその2人と一緒に見たいなと思っています。呼び込みます。今度札幌国際芸術祭2017バンドメンバーという名前の藪前智子さんと、はい、それでまずバンドメンバーの後でちょっと聞きますが、今やりますか？そうですね、自己紹介、ちょっとこのプロフィール欄に謎がちょっと出てくるので最後私は、はい、プロフィールを送り忘れたっていうのでちょっと罰ゲームみたいな感じになっちゃったんですけどご自分でお願いします。すごいいい感じなんですけど本業というか、普段は東京都現代美術館というところで、学芸員というか、キュレーターをやっております。で、
札幌国際芸術祭の、企画の中の、北大とあと、ですね、札幌芸術の森の、キュレーションというか、企画を、担当しまして、バンドメンバーっていうのは、ちょっと後で話すと思いますけど、その企画を、みんなでこうワイワイし合う、その一連の人々がいて、ほとんど札幌の方たちで今日もいらっしゃっている方いらっしゃいますが、その中に東京から、混ぜていただいたっていう、札幌国際芸術祭の今回の作り方がそんな感じなんですね。そうですね、はい、なんかそれのメンバーで、はい、あとオープンゲストも松井さんは札幌のもらった見ました。ペナルだけちょっと見れなかった。なかなか見てる人いないんですよ、はい、ですけどもちろんシビックも見てますし、はい、じゃあ2016と2017に配信してます。はい、ありがとうございます。じゃあもう一人スペシャルゲスト、アンサンブルズアジア、このアジアンサンズリサーチの、やっぱりこの最初の一つ大きなプロジェクトのディレクターであり、また今回の札幌芸術祭のこれは何て呼べばいいんですか、ゲストディレクターでもあって、両方なのでダブルミーニングということで、大友良英さん、最後にお呼びしました。よろしくお願いいたします。続いてのステージが小さいから、ご自由にゲストのステージの未来以上の距離、はい、近く。はい、落ちますよ。そう、そこ落ちるの落ちますよ。はい、はい。どうもこんばんは。よろしくお願いします。大友です。自己紹介は、あ、自己紹介はこれの裏読むと分かるんですけど、あと今回の立場的にはこのサウンドリサーチのもともとはアンサンブルズアジアっていうここの国際交流基金アジアセンターで2014年かに始まったプロジェクトの、ディレクター芸術監督 をやらせていただいてます。それとその中でサチコエムさんに音楽とも美術ともつかないような中間領域の人たち、あるいはそういう人たちが一緒にやれるような状況を作ってほしい、そういう人たちを見つけ出してほしいという依頼がもともとこの、オープンゲートが始まるきっかけとなりました。っていうので、そういうのリーダーシップであると同時に、今年じゃないか、もう去年だ、札幌国際芸術祭の、2017の、芸術監督をやらせていただいて、その中でもオープンゲートををやらせてもらう、両方ディレクターでもあるんですが、はいはい、今回のオープンゲートに関しては大友さんは一アーティストとしても呼びながら、そうなんです、だから参加もされてて、特にペナンも岡崎も要は札幌も3カ所全部一応見てるから、ペナンは僕は全期間3週間でしたっけ、2週間でしたから、あれはね、期間は3週間だったんですよね。3週間です。僕最後の、はい、何日かしか見てないので、ね、やっぱりペナンも僕は全部は見てないんですけども、それ以外はでね、ほぼ全部で、参加もしてるので、参加もしながらという、なんかいろんなことを役割を、はい、やっていただいたという、今歯医者行ってきたばっかりで、この辺になっての麻酔が効いてるんですか。じゃあ、お尻は麻酔が効いてるんですか。前半は、じゃあもうまるっとこの40分ですが、結構見応えあるんですけれども、前半準備期間、後半パフォーマンスとなっておりますので、オープンゲート2017のオールデイズ・オールサウンズ・ダイジェスト・ムービー、うちの映像担当がポン出してしまった樋口君、そろそろお願いします。これ見ながら喋っていい、見ながらいくらでも突っ込んでください。わかりました、はい、謎の状態があまりにも多いので、麻酔が効いてるとか言いながら喋ってどっちかというと私解説した会場です。あ、でも分かる、札幌の石山緑地っていう札幌市内ですけども、奥がね、南石の元石切り場ですよね、南石の札幌市を作って、もともと作るために作られた場所です。初日はマレーシアから参加しました。マレーシアのアーティストの、なんだっけ、キトゥーと、いい、私が言います、はい、キトゥーとアダム・キティンが、そして撮影でビンビン3人が、あの方がキトゥーですね。
かで、この人はあっけどんどんいっちゃうね、言わないです、言わないですか、見たことないですか。もちろんゲストアーティストで今回呼んで、とにかく今初日でこの状態のまま何もしないで使いたいので、どこまで暗くなるかとか、音の様子とか、あの窓1日目みんなで見たと。で、2日目は今、これ、買い出しです。じゃあ、この状態で何がやれるのかということで、で、これ、作業場なんですが、今回、泊まった場所に会議室、あそこでとか、前もそオリンピックの時、あ、そうなんです、プレス東京オリンピックの時の、うん、で、コンパスさんですけど、会議室も研修室もあったりするので、今回初めてなんですけど、泊まる場所と、働く場所が、作業する場所、両方同じ場所で、事務室作って、事務所作って、撮影チームが体制整えて、割と本格的に作ってます。でも事前に誰もあんまり用意してきてないので、彼が傾けていますあ、これがまたね、このサイズ感はここの会場のサイズ感ですね。あるんですよ。でそしたらコンパさんのご好意でね、ちょっと高くならいいよって言ってくれて、で今回札幌の芸術祭のアーティストで安西信也さん、モバイルアート部をゲストに呼ぶから、ちょっとこうリハーサルしに来なくて、それは館長とずつまた人が今増えて、全スポーツの2人ですね。スポーツの2人も来て、これが安西信也さん。はい。で、リハしに来なくて、ピザ生地に来なくて。これなんかみんな同じ部屋でやるんですよ、これ。大きな部屋で。看板は作るわ、作品を作るわ、ピザ食べるわ。要はあそこの公園に何もない場所に、その4日間。はい。何を起こすかのための準備をしているということですよね。あと作品を結構作るチームは数日でどこまでやるか、急にみんなこれをやり出したのか、アホな絵になってしまったのか。ほとんどこれ前の日ぐらいの状態、うん、で、まあ、看板だけだけ立てようかということで看板立てて、よっ、こんな短い期間できたなと思うんだけど、やってるんですよね。これ3日ぐらいしかショーの問題なんで、公演の性格上事前に仕込んじゃいけないし、終わった後に片付けなきゃいけないんですよね、毎日。だからそういうのを、メルさんもなんかいろいろ考えたから、ミュージシャンで呼んだけど作品作りの方に夢中になっちゃったのがテニスコートの2人ですね演奏してって思ったんだけどちょっと演奏家で彼女パーカッションの来たらこの状態でどうだと思ったんだろうなって一応頑張って英語で見て、さらに前日なのでね、結構夜遅くまで作業をしてて、でもすぐ寝れるのでお風呂入ってご飯食べてまたやったりして、まあ、合宿みたいだすごい協力していただいて、だからなんだろう、ここで初めて知り合うアーティスト同士もいっぱいいるわけなんですけど、なんかこういう場所で交流が生まれてるなという感じだな、今日思います。これ3時にとにかく会場に行くんですよ。3時に着くというか、そこから設営をしだすので、今これ出発準備ですね。作品とか楽器とかいろいろ全部積んで、で変わってるのは、ずっと違うのは一般のお客さんも3時から見れるので、
通常は展示の準備をし終えたところでお客さん入れるんですけど、これはもうそのプロセスも全部。吉村何もないですからね、本当に。だから2時55分とかに行くと、私がここで開けてる、ここの状態見れる。何もないところから始めて、その日のやったことはその日のうち片付けるっていう。まさに3時はこの状態。みんな作品を設営してて、お客さんもうろうろしてて。お客さんもなんとなく少しずつ来る感じかな、となく。そうね。で、パフォーマンス始まるまでは、それぞれがこういうことをしている。どんどんこう作り上げられていく状態がこうやって見れるわけです。でほらこれで始まりますというのを私がお習字をするんですけど、あ、今お話についてから2時間くらい経ってる。これ5時なんです。そうですね、5時1回に私がお習字するのでやりますよっていうのがこのこれまでの間はパフォーマンスじゃなくて設営時間という時間、うん、でもそこも見せるという。はい、釣り竿をいっぱい持ってきて、釣り竿にラジオをくっつけたりいろいろやったんですよ。だからあの音楽家もここに来るとビジュアルアーティストの影響を受けて何か作り出すし、うん、今まで音を出したことないビジュアルアーティストの人たちも、あの、音楽をやりたい。アダムさんも要は伝統楽器とか持ってきたり、ビジュアルアーティストのものも作るし、本人が動くビジュアルアーティスト。俺のはダメだね、うまくいってないですね。笑ってるよ、主張されてる。だ結構いろいろそれぞれがそれぞれの任意の場所で任意のタイミングでやりだすんですよ、これ、うん、で特にこれ初日なので様子見も、ね、うん、かなりあったり、あのもう何の前提もなく見ちゃうと本当に意味わかんない人がいるかもしれませんけど、ね、それそうでしょ、今まさにこれが初日なんだよ。なんで裸なんですか。わかんないですけど、確かに何でいいですかって言われて、下隠せばいいよって OK しちゃったんだよね。だから同時にいろんなとこでいろんなことが起こってるので、映像だと一箇所しか見えないですけど、実際会場ではお客さんがばらけていろんなとこで見てるし、僕らもいろんなところでやっていて、時々共演したりっていうのは、動いたり歩いたりしながら、これもまさに今作品が今移動してて、うん、他の人も演奏してて、でも多分この時にまた別の場所で何かやってる。これ別の丘で起こってる、繰り広げられてることなんですね、うん、もう一個の小さい丘の方で。だから見る方もやる方も同じ経験はできないようになってる。あと見渡せ、全部が見渡せとかない、全部を見渡せないようになってるんだよ、うん、あとキャプションとかもないから、どれが誰の作品とかわかんない。あのアーティストが誰かも写真とかで知らないとわかんないの で、ね、あの目立つお客さんとかが来てると、うん、その人もアーティストじゃないかって思われちゃう。これがだんだんみんなね、キャプションいらずでね、パフォーマンス力がついてくる、不思議なんですよ、理解すると。何かわかる。あとは作品の近くで必ずみんな何かをしてるので、自分の作品はこれだっていうのに、ちょっとは、うん、絡みもある。そうそう。でもこれ全部違う絡みしたらしいんですよ、地図は。皆さん、緑まで。4日間4アプローチしたり、同じことは繰り返さない。さすがセンスがいいと思って。何にも見えてないらしい。絡まれが。すごくわかりにくいですけど、あのなんか変な、なんブルザガリ健康器みたいなのは与那川忠さんが作ったオブジェで、これ音が出るんです。なんか揺れながら自動的にね、そこの周りを私とテニスコートのサヤが回って、これと共演してる感じです。で本当にこれ自然な暗さなんですよ。今日は公園の街灯はもちろん作るんですけど、本当にこのぐらい暗くなって、まんま照明は私のランプだけしかない。
初日はね、実習まだね、うまく全部を片付けられなかったで、後ろのあれね、あの照明というか街灯がついて、後ろが明るい。あの街灯はもともと公園がやってる。だからそのままなんです。公園の何かを変えるとか、これ6時のライブなんですよ。どうやら水内さんは後から言ったんですけど、6時になったら飛ばない紙飛行機を4日間飛ばしてた。やってよって本当に飛ばなかったよね、これ。すごいね。しかも湿気吸っちゃってすごいことになってるんですよ。初日でもうなんか、ずぶ濡れになっちゃった。でこれも本当に私が用意した数個のランプを置いて、またこれも片付けるし、公園のライトアップと街灯だけ。本当に初めて見てた面食らうかもしれないですけど、すごく静かな時間がゆったり流れていて、よく見ると細部でいろんなことが起こっている。そしてこれなんか片付けてた。初日はね、私がちゃんとそこまでみんなでやろうって言ってないので、ね、ギリギリまで楽しんじゃったんです。本当に静かなところなんだよね、ここが。とにかく星のね、あの選ぶポイントで崖が多分軟石があったので、そこで音がちょっと閉まるんです。じゃないと広すぎると静かでもやっぱりちょっと難しいな。特にサウンドシステム使ってる生音なんで、ここ一応あの帰りです。すべてを積んで全部片付けて、だから僕らが帰った後にはお客さんだけが来て、これ初日開けました。もう何も残してないで、2日目にここまでの状態を私はオーディエンスに見せたいっていうのをみんなに言ったんです。オーディエンスとか観客の前で去っていきたいんだよねっていうことをはっきり言って、試してみよう今日はっていう。また1日経ってこのテンションを作ったガンガンみんな作ってんで、ここで言ってるのトライしようって。とにかく片付けるところまでは見せよう。サチコリンさんはシナリオは示してなくてタイムラインだけなんですよね。何時にゲートが開くとか何時に片付けるっていう。あと事前にしてると街灯についたのが大体6時半とかあるわけです。だからそういうののまんまで、また2日目とかね、1日目の後にみんななんかいろいろバージョンアップしたりですね。これ30秒ですね。またうまくいってないな、これですけど。生き続けない人でしたね。今のこれ5時になりました。お客さんの側も2日目になって見方が分かってきたと思って、やる方も多分あの今最初はみんな広いですね、戸惑ってたけど、これ映像でどこまで伝わるか分からないけど結構広いんですよ。お互いの音が聞こえきれてない。いつも言ってるのが中心点を作らないでくれっていうのは前作に言ってて、全員が集まって一点になっちゃうとそこがステージになっちゃうから、なってもいいけどばらけてって。仲間増えましたね。増えましたバージョンアップですね。勉強されてスタッフがこう船長さんね、アーティストなんですよ。だからうちにアーティストとあのスタッフの境目も あんまりない。知らない間にだってみんなやりだした。彼女もアダム・キティンガのガールフレンドに今回一緒に来ただけなんだ。デビュー。この人デビュー。はい。いいよって言って、なんか一緒に行ってたと思ったら、なんか旦那は支えてるみたいな。あ、臭かったね、この人。もう一人増えてる。彼だってまかない担当の。
なるとあんまりみんなしらけてる感じがいいんだよね、皆さん。次の日ぐらいは結構だんだんこう怪しくなって、結構このエイザルヒルさんが一緒にさまよって撮影してるので、本当にこういう感じなんですよね。どっか行くと後ろで演奏してたりいなくなっちゃう。お客さんも探す感じだよね。探、私も探してますもん。探すし、あと一緒に演奏しているかどうか微妙なのに、お客さんが自分の耳で共演を探してる。距離とかね、あの間に立ったら一緒に聞こえるし、うん、あと演奏だけじゃないってパフォーマンスもあるし、実際オブジェもあるし、だからあの見方はお客さんが本当に自分たちで決められるし、だからこう決めてしまって、ここステージ、ここから何っていうのだけはしないような動きをしてもらってるっていうのがあって、これがみんなでガーッと集まっちゃうと輪になっちゃって、なんか決まっちゃうじゃん。そこはすごい動きがみんな絶妙でね、集合おじさんを繰り返す感じですよね。ちょっと共演みたいになるとスーッと離れていくし、いつの間にかいなくなっちゃったりね、知ってたからね、隣にいたりして、これだんだんまた暮れてくる、暮れてくるあたりが一番こう音もちょっと集中してくるので、音はね、変わるんですよね、実際に暗くなると。で、撤収しだすのを2日目なので、みんな街灯ついたこれぐらいだっていうのをすっごくいい塩梅で片付け出してる。実はこう見える。しながら公開撤収、撤収中で2日目で私が全部去るまでお客さんに見る前でやりたいって言ったので、街灯があるので、駐車場の前なので、ほら、助けてます。これが映像を撮った樋口さんが一番大好きなシーンらしい。助けてる向こう側に実はお客さんが結構な数見てるんで、ね。バリバリ見てる。全員もうこっち来ちゃってるから。全部撮ってくる。撤収しながら音出す。ここまでは僕はさっちゃったのに、さっちゃったので見れなかったけど、拍手があったんですよ、みんな、はい、2日目できたねって言って、もうなのにみんなまだ何かをしようとする、この3日目の朝全然やりましょう。ちなみにこれアーティスト同士がそんなに打ち合わせとか一切してないんですよね。なんとなく隣でやってるのは見てるんだけども、打ち合わせしてこういうのやろうとかっていうのは言ってなくて、その話も後でしますけども、すごく重要なコンセプトの一つです。私はモバイルアンソロートのゲストだからね、彼が来たよっていうことで、ちょっとまた違う人も入るから、今日は消防車が来るそうなんですよ。
ね、あ、そうですね。っていうのは、札幌国際映画祭のプログラムの一つで、消防車に人ダムがついて、盾と矛みたいですね。でも、駐車場から彼は動けないので、ここで動かす。ここで、本は焼け、本当は、これで食べ物販売できればよかったんだけど、いろいろうるさいわけですよ。市の場所とかだとそれやっちゃいけないとか、芸術祭の中でも持っちゃいけない、いろいろあるので、それはできなかったんだけど、っていうことです。持ってきたものを焼く。もうね、そうじゃなくて、じゃあパフォーマンス時間とピザ温まる時間がちょうど一緒なので、じゃあなんかピザ温めて、ピザじゃないと、ピザ窯温めてればいいって言って、関わってます。その日からあれですね、中崎徹さんも、あとそうですね、芸術祭のやっぱ2人新たに加わって、昨日までいたピザが、今日は入れ替わった、うん、なんでかお子さんがすごく多かったんですよね、お子さんのプロジェクトの、あの子供が休みの日だったし、あと新聞に載ったりしたんで、人がどんどん多くなってきて、うん、子供が多くてすごかったよね。お父さんブレーメンの、なんていうか、ついてから食べるという時みたいな、ついてきます。あれ、あの映像だけ見ると、ゆうかさん、森の中に子供を連れ去る悪いおじさんに見える。まあ、やっぱ3日目なんで、そのアートワークも変えてきてるし、みんなやっぱ4日あるのはね、すごいやっぱね、考えるみたいで、ね。いやいや、風が出てきたんでね、この辺りから。その次の日はもう台風です。さんとしては一番多かったかもしれないです、うん、これだから、あのモバイルアートソングやった安西さんもこっちに出てきて、絵になる方なので、うん、もう完璧でした。本当に絵になればいいんですけど、こういうのがやってる姿が絵になる、可愛いの。この子に注目するか、確かね、この下りがすごい好きで、あ、可愛いの、可愛いの、見てみよう。スーさんも揚げる風船のパターンを毎日変えてって、この日は1個にしたのかな。2個にしようと思ったら風が強すぎて、やっぱ帯が長いからやっぱ1個にするわって言って、全部計算した量のヘリウムガスを注文した。無駄なく、過不足ないから。ちょっともう3日目ぐらいなのに、ね、みんな動きとか場所もまたこう、いつもこっちであんなかったのにみたいなのとか混ざりかけてるそうですね、うん、ちゃんと、ゼロさんはこのパチパチするとき共演したらしいです。謎の儀式ね。もう東京でいうと11月ぐらいの雪でして、寒かった。だんだん寒くなるんですよ。周りの人見てるか分かるけど、東京の11月ですよね。本当だ、これ9月だものね。分かんない、体にストーリーがあるらしいので、私が分かったのは言えないのよ。はい、そうですね。だんだん謎な感じにはなってきましたね。割れちゃったら風が強くて、予定より早く。そんなこともありえない。ずっといたんですよ。2ヶ月ぐらいです。
管だけそれこそ引っ越してきてもらってるけど、他の機関も札幌の中で自由に毎日いろんなハプニングを起こしてほしいというお願いして、実際いろいろやってくれましたね、皆さん。テニスコート2人でも本当に協力な量なんだけど、オープンゲートはあえてさやと上野隆って別々の個人として来てっていう風に私は言ってて、なぜならテニスコートものすごい強いので、ね、音楽やはりそれやりすぎちゃうと中心になりすぎちゃうから個人でやってほしいなと思って、着々と温まってるし、ずっとここにだからこっから動かせないから、ね、そこでやってもらってたのか6時ですね、またね、皆さんもう分かりましたね。飛ぶわけない。本当に重いのよ。しかも薄いのしちゃって。もうね、無理でもやり続けるから最後の日にもっとすると思う。あの、もう皆さんご存知の撤収エンド演奏一番。誰も中止と思わないんですよ。私文章にも書いたんだけど、起きたらめっちゃやってるので、これで中止なんて言えないと思う。とにかく3時に行こうって言って、あとなるべく使おうとか。俺はね、ディレクターだから一応心配したよ。これで事故があったら大変だと思って、本当にひどい状態だったらやめてくれ。あとね、そんなのだったらやらないし、とにかく車で待機しようって話になって。そしたら晴れてきたよ。ちょっと早かったのね、晴れるの。風はすごい強かったけど、晴れたんで。一応私も長袖着てるんですよ。でもとにかく、みんなもう辞める気全然なかったから、じゃあ、とにかく同じように3時に行こうと。で、ダメだったら車で待とうと。でもこんな晴れたんですよ。ただし風はすごかったけどね。これもハプニングショーみたいです、最終日は。それ毎回言ってるの、危ないことは絶対しないでくれるのは、もう坂にも言ってるので、怪我しそうだと。でも今度風が起こるってみんな喜んじゃって、風が吹いて出すものをやり出しちゃって、最後の日は。これすっぽ抜けるぐらいの風なんだよね。すごいね。これね、来週目のね、これね、もう本当に、でも、ザーって雨で濡れてるもんだから、もう今の湯がもうなんだか大変だったの。最終日なので、最終日はさすがにお客さんも
そんなに数は来なかったんですけど、逆によく来れたな。来れたな。東京からの飛行機は飛ばなかったから。空港の人はもう全部来れた。ね、最終日めがけて来る予定だった人も結構いたんだけど、それは残念ながら。でも3時の時点で待っててくれたからね。やるって聞いた。前半何も聞こえない感じで。もう。ほら、これ俺だ。お父さん、子供に帰った瞬間で、お歳児みたいな。これお体型、お体型。お体型だね。いや、これ立ってるだけで大変だったけどね。うん。結構面白いシーンばっかりあるんだけど、とにかく台風の残した風が想像以上に強くて、やっぱ裸な、エヴァの中で裸は通しましたね、どうやら。もっともっとミュージシャン見えない。これもう大変なんですよ。だったら中心するとか言いながら完全に、あれですね、もうどんどん。だから大友さんはね、だからいいですけどね。最後の頃、あのヤッケを着た瞬間がすごかったな。この人がヨジュラマスソードだね。最後が飲まれた。でも真剣にやってるからね、彼皆さんすごいのは、めくれてもめくれても必ずやり戻す。それをずっとやり続けた。ちょっとずつやっぱ変化していくんですよね。みんななんかこう自分のことに初日を精一杯なんだけど、こうだんだんこう周りを見出すというか、全体を見出す感じのパフォーマンスになってくる大きいですね。どれだけ風強いと身を寄せ合う感じになる。なるんだよね。それもあったと思う。あと大きなオブジェが作れなかったりしたので、あとね、みんな危ないから撤収しだすには、あの本当に怪我するっていうものは風でどんどん、あのそれ、はけ出してっていうので、竹とか飛んじゃったら本当怖いから、
見られるのは今日使ったもののごく一部、あ、本当に一部、実際の作品もあるし、あとアーカイブ展、今回あの同時開催で東北カフェとギャラリーで、はい、あの今までの写真とか展示してたのも の後のに早野さんがこのアーカイブ展をやったんですよね、あの国際芸術祭さんの方で、500メートル美術館の方で、うん、はい、それでこの間も出てましたね、17日まで展示されてた写真です。のでまあそれはちょっと写真なんとなくふわっと見ていただいて、じっくりをいただき見たい方は写真集が、渾身の写真集が、これをどうやってまとめるのっていう写真でも本当に膨大に、うちはカメラマンが2人、ペナンからと今3冊からと、今3冊オープンゲート、それのオープンゲートのアーカイブが写真集になって出てます、ね、これ去年の、まあ、広い空間の岡崎の市民ホールで、これ2015年最初のよくわからない毛並み状態、うん、でこれが出たばかりのこの今回撮ったの中がよりすぐった意味わかんないけど一枚一枚見るとすごい写真でした写真集です。うちはなんか音のプロジェクトなんだけど、なんとなく写真集っていうのなぜか分かるのこの音源じゃなくて写真集残すっていうのもこれらしいなと思ってるんですけども、はい、映像はこうやって音がねなんか入ってね、あのまあ時間軸とね全部じゃないけどもちょっと臨場感が強いことはできて、ただそれを音だけにする必要はあんまり考えてなくて、録音部って基本的にはステージでやってるものを聞かせるために作られているので、多分こういうものにはすごい向いてなくて、実際に会場のいろんなところでかすかな音が聞こえてるというものは録音部とか実は映像でも再現するのとても難しいので、だからここから
想像してもらうしかなくて、現状はもうだんだんだから樋口勇気が3回全部携わってるリサーチからやってるので、何とっていいかわからないのは最初から参りながらも、あの本当にどこで何誰が何するかわからない状態を通ると、それはカメラマンの渡辺裕介もウィーミーもそうなんですけども、あの3回目ならではのですね、チームワークになります。あっちは映像されてるからこっちは写真、もう一人やってと、あのなんかうまいこと動いていってるからいい瞬間が漏れなく、まあ、本人たちも私でさえ気づかない状態もあるんだけれども、とにかくこうやって見つめ続ける人がいるのっていいなと思ったんです。写真と映像もそうだけど、これ作ってる状態からね、なんかそういうのをあのしたいなっていうのと、作り上げられていく状態を全て、ペナントではそういうことができたんだけれども、やはり今回の作業場と本番と時間限られてるけど、こういう時間って結構大事なので、そういうのも全部記録に取りたいなっていうのがあって、うちはもう最初からずっと写真と映像っていうのをこうやって撮り続けていて、まあ、それはどういう形で発表しようかっていうのはもちろんいろいろあるんだけど、報告会の時は必ずやっぱりみんなで大きい画面で映像を見たいし、で今回写真がこうスライドで、スライド結構あのオフショットも込んで、まあ、結構どうしても写真集で限られちゃうと、今度写真集は本当にねかっこいいパフォーマンスのみのやっぱなっちゃうのだとしても、だそんないろんな角度でいろんな残し方をできるだけしようと思って、だからやっと大きいパネルにしたりとか、とにかくうちの記録チーム大変なんだけど、いろんな角度から残していきたいなって思って、これ二度とできないので、はあの言い換えるなら、ある決定的な角度がないというのがこの特徴 で、それは札幌国際芸術祭にも言えることなんですけども、テーマがガラクタの星座たちというタイトルで、要は一つ一つのものを星座として結んでいくのは見てる側っていう風な感じだから、ここの写真がこれの代表する写真ですっていうのはステージとかパフォーマンスだと作ることは可能なんですけども、まず中心がない、方向も自由に作れる、あと断片の集積を何であるかの像を結んでいくのは見てる人であるっていうのに対してものすごく徹底していて、それをやることによって、すみません僕ばっかり喋っちゃってるけども、それをやることによって、あの全く普段だったら共演不可能なジャンルの人たちが入れるという、だから僕が最初立川さんにアジアでいろんなのをやる際にお願いしたのは、あのすごく西洋的なやり方でアジアのアーティストたちを共演させてしまうと、それはそれでもちろんいいんですよ、音楽家同士が共演するならそれでいいんですけど、それをやるとある重力の中でどういう作品を出すかっていう方向にどうしてもなっちゃって、そうするとこれまであのヨーロッパが延々と培ってきた芸術というジャンルの中に押し込められたものしかできないと思うんだけど、僕はアジアのいろんな地域の特徴ってそういうのとは違うところから生まれた、あの、言葉がうまく見つけられないんですけども、あの鶴見俊介さんの言葉を借りるなら限界芸術的なものっていうのがいっぱいあると思っているので、それが芸術の中に収まることで、ごめんなさいなんか難しいこと言ってるけど素晴らしいねっていうんじゃなくて、限界芸術が限界芸術のまんまで見せられるようなやり口をヨーロッパ式の方法じゃなくて、あのアジア的なって言っていいかどうかちょっと迷うところですけど、あとで自動的にそうなります、うん、やっぱり最初にまずペナントでやってますから、うん、いろいろあるわけですよ。で一緒にやる人たちもマレーシア人が今回多いけれども、あの全然だから何でしょうね、喋らなくても話さなくてもこう察知し合える感覚が日本人と近いというか、アジア的な、なんだろうな、なんかあるんですよ。だからそれはね、選ばなくてもなる、個々のアーティストがどうこうとか作品がどうこうというその器を作ったという意味においてはこれ画期的だと思っていて、あのそれは交流のプロジェクトだから、そうそうだと思う、うん、だから、まあ、国際交流基金っていう名前そのものを、スマホに国際交流したらこの結果なんだ、うん、でそれはヨーロッパ的にこうやって見せるのでもなく、何、うん、かそこの特産物を最高でしょってプレゼンするのでもなく、限界的なものたちがどうやって交流していくかっていうのを打ち出したという意味においては俺本当にこれ画期的で、もう毎回ここで言いますけど、誰かちゃんと言葉を持った批評家がこれを丁寧に批評してどんだけ画期的なことかっていうのを言ってもらえるといいなと思ってるんですけど、まあ、もし何かがあって何かあった時に、例えばオープンゲートっていうのがそれじゃないかっていう時用に私はこれを丁寧に残してるのがあるんですよ。あの誰かが話してってじゃなくて、検索したら全然この時やってるじゃんってしたいんですよ。だからいろんなアプローチ、いろんな方から見た意味でも
私音楽家の目線で見たらこんな面白い音楽ないと思ってるのね。なんかやっぱり分かりきった即興演奏よりどんなに面白いかっていうのは、あの音楽の視点からっていくと本当相当すごいし、あと出てる人のクオリティも相当高いんです。これでだけどそれをこう私から言ってもしょうがないけど、やったことをとにかく丁寧にいつでもこの後でも誰も忘れちゃった頃でも見れるように、後から人が参照できるようにそうで、分かんないけどこんなのがあったねっていうのは、あのなるべく残そうっていうのが最初からあったので、だから最初の成り立ちから全部取ってるんですよね。で取ったから全部まとめないといけないから、とにかくもううちの担当、演奏担当大変だけど編集して、とにかくこれ一つの形として、あの映像は映像だったら出せる、フォトボックスフォトボックスっていうふうに、何か副産物じゃないんですけど、一つの形としては残そうっていう、残しがいのあるものだ。だからやっぱみんな撮影されてるのね、やっぱ若干ねありますよね。ずっと自分が何かやってると必ず誰かで撮影されてるので、なんかそういった緊張感を作り上げながら、本当に残せるものは残せる限り残してみようっていうのも同時にやってる。それは最初からみんなに言ってるし、本当に新しいものをこう社会に打ち出すときって、それはジレンマなんですけど、あのなんか既存のフォーマットにはめないと伝わらないってことあるじゃないですか。だからこれもなんか微妙で、その動き続ける展覧会って言っちゃうことで伝わるものもあるし、逆に伝わらないものもあると。そうですよね、気がして展覧会ってキーワードから入ると。そうただなんかほら、そのこれ音楽と美術の間っていう大友さんの本ですけど、なんか音楽と美術って言っちゃう、なんかそう言っちゃうことで、言っちゃうことで音楽と美術を強化しちゃうってこともあるから、そうなんですよ。でも難しい、ね、本当は全くそういう間っていうのもちょっとどうかなっていうぐらい新しいものだと思うんですけど、なんかそこはやっぱなんかもうジャンルを作っちゃうっていうか、オープンゲートがジャンルの器を作っちゃうのが一番強くて、はい、これもなんかさっきちこさんと喋ってたけど、まあ、私はこのフォーマットをもうなんか商標登録じゃないけど、みんな使っていいよっていうオープンなものにしてもいいんじゃないかなぐらいに、まあ思ったんだけど、確かが違うんですよ。使えるものなら使ってみろって感じなんですよ。こんなできるわけないですよ。まあでもオープンゲート方式みたいなもの、ただオープンゲートみたいになって、そうなったら私ものすごい嫌だと思うのよ。なんか真似事的なことになったら、オープンゲートってじゃあ外でやってサウンドシステム使えてみんながうろうろすればいいんでしょみたいなぐらいなことに、今度相当大変なんだよ本当に。でそれは出てる人たち の力もある。だそれを私が引き出したわけじゃないの。とにかく彼ならできそうだなっていうのことぐらいしか選びようがないんですよ。だけどこれやっぱね、実はやってみると分かる、絶対できない。それで彼らが作ったの、私じゃないの本当。私は枠作っただけ。だから彼らじゃないとこの感じにならない。でそれは似たような人を選抜しても無理。影響で受けてこれから始まるものがあって、オープンゲートって名前じゃなくていいと思うんだけど、あとこれでいいんじゃんっていうのはあると思う。暗きゃ暗いでいいんじゃないか、音は小さくたって、私小さい音はみんなが寄ってきゃいいからっていうふうにやってきたの。多分すごく20世紀的な音楽の側から言っちゃうと、音楽のあり方というのはコンサートは昔からあるけど、そのステージの少しでも多くの人になるべく同じように届ける、少しでも同じように見えるようにするっていうので、照明もどんどん良くなり、 PA システムもどんどん良くなり、まるで録音された音のような音が PA から出てくるっていうのが評価されるけど、もう意味が分かんないですよ。それ逆じゃないっていう、あの録音されたような音をなんでライブで聞かなきゃいけない。そう、これはライブの醍醐味で、録音の歴史も面白くて、あれはライブでやってるようなものをなんとか再現しようとしてる。でそれの競争してるうちになんだか分かんなくなっちゃったっていうのが今だと思う。全ての音がステレオで耳でこう聞かなっちゃって、でその音楽にあまりにも慣れすぎてるので、これはもうそれの本当に大陸ので、ある種すごいラディカルだし、あのでそれはそうするとコンポジションじゃできないんだと僕は思っていて、しかも一人ならコンポジションでいいんだけど、共演相手が何やるかわからないという状況をサチコエムは作っていて、あえてそうするとその場で自分が何かやってることに対して違うものが通り過ぎていくので、それは即興じゃないと対応できなくて、そうすると僕はやっぱ即興って、あのまるで音楽の一手法のように思われるけど、本当はそうではなくて、社会を作っていくやり方として
特にこうやって異文化の人が交流するやり方として即興っていうのはすごいキーワードになるんじゃないかっていうのがこの3年間、もう2012年から4年間か、アンサンブルザイディアやってて強く気づいたことで、だけど社会の方向はそうはいかないんですよ。なぜなら即興でやるものに、市役所も、国も予算は出さない。だって結果がこうですよって言わなきゃ議会通らない。だからすごく難しいことを、だけどこれがやれたってのはやっぱりこういう危機の英断だと思う。よくぞ、あと現実際の英断ね、自分のこと言っちゃうけど、というのはそれは札幌市がよく英断してくれたと思う。普通だったらこの企画通らないですよ。まあ、もちろん他で実績があるから通ったんだけど、そうですね、実績はね、やっぱね、あると思う。それは信頼っていうことだと思うんだけど、あるクオリティになるっていう。だけど通常は若い子がこんな企画出したって俺だってハンコ押さないと思うんだよね。でもこれ不思議なことにアチトレーナーさんはテナントを見る前に企画の段階だけで声かけた。それはアイデアと思想が面白いからですよ、だからそのことがちゃんと気づく人がもうちょっとうまく、だから今だとこうやって参考映像でこんな感じですとか写真集で残ってるけれども、だから残したとも言うんだよね。わからないけどとにかく見てみてこんな感じになる可能性があるっていう一つのものとして、言葉で何かこういくら説明したってすればそれほど調べてしまうような、本当は言葉じゃない部分が何とも素敵なものだと私は本当に自負してるんだけど、本当思うんですよ。でもそれをやってる側からじゃなくてもこう一応参考資料は残しておく。だからいろいろ後から見た人なりがヒントになるようなものをいっぱい残しておくということで、そう思います。これ成立するで、あとオープンゲートの特徴は無理しないんです。場所に対しても人に対しても、とにかくここは公園だったからたまたま撤収したんです。撤収しなきゃいけないというぐらい、だったらもうサーカス団みたいに毎日帰ってしまえって私が言ったんです。だからそれはそれがなかったら普通にもしかして作品を置きっぱなしで、っていう違う演出になった可能性が、そうそう、もう一つ従来の芸術は私はこれをやりたいと、ここの場所がそぐわない場合はじゃあ変えてくれっていうのがアーティストの、まあ、それはある種正当なやり方で、俺は4時間やらなきゃこの作品ができないと、会場は3時間しか使えない、だったら1時間やれるようにしてくれっていうのがアーティストの側だけど、さっき小山さんの場合は3時間しか使えないなら3時間で、とにかくそれから3時間で塵一つ残さず帰ろうねっていう、だからとにかくみんな、とにかく私たちアウェイじゃないですか、外部から来たよくわかんない集団なわけですよ。だからこう立つとあと残さず残さず、あれに近い、だからお邪魔したけどとにかく綺麗にさっぱり帰りたいっていうのはテナの時からあって、で、何の時もその場所の営業時間でその場所がいつもやってるようなのに沿っただけなんです。岡崎もそう、で、今回の札幌もそうなんです。で、その中で作っていこうっていうところで、チームワークがなんか生まれてくる。あとは、場を壊さないっていうのを最初から作家にも言ってるので、ただそれを彼らはむしろ楽しんで、こうやって風があるから風、あと何もフィックスしないんですよね。しないように、その木に縛り付けたり、なんかしたりはしない方向で作ってくれっていうのは言って上でみんな頑張る。だから当然のことながら完成形がこれだっていうのが事前にあるわけではなくて、やりながら探っていくっていうのが一つで、あとよくあるアートでプロセスを見せるってなるけども、プロセスを見せるのがこれの目的でもなくて、実はもうこの全体がある社会性というかを示していて、それはさっき言った即興っていうのがキーワードを解くのにすごくいいような気がしているのと、もう一つはこの言葉がどうかわからないけど、鶴見俊介さんの限界芸術って言った言葉が最近すごく気になっていて、そういうもの と、即興っていうのがすごいキーワードになっているような気がします。今多分社会はそれとは真逆の方向に行っているので、あとこれ技術が進んでいるので、何かをねじ曲げるのはできない、逆になんか開発されてる、なんかすっごいどんどん古代的な感じになってる。これ電気いらないし木とかだけでもみんなやれちゃうからね。これ何かできなかったら CG でやろうとかっていう技術でどんどん調整していくっていうのが今のやり方で、より専門的にものすごくなっていってマッチョになっていく方法だと思うんですけど、これはだから逆にすごいマッチョではなくて、最初からやっぱアセアンでやるから、そのサウンドシステムとかなんとかとかメディア的なものじゃないところでやりたかった。なんか見る側にしてみると、やっぱり多分西洋的なフォーマットのものはもう初めから最後まで聞かないといけないけど、これは途中行って
で全部は見れないの分かってるから、うん、自然にもう途中で帰ってもいいし、そうですね、そういうなんか観客の方も、しかもなんか、なんだろうな、あのせっかくまあ札幌まで来てるわけだけど、普通だったら全部見なきゃってすごいみんなスタンプラリーみたいになるんだけど、そうじゃないこう、うん、あの鑑賞っていうか、うん、中に溶け込んで、まあ、自分の取り分だけもらって帰るみたいな、なんかそういうすごいね面白い経験ですよね。それは本当もう、うん、多分なんかそういう与えられるものだとこっちも欲が出て全部見なきゃとか全部見なきゃとか、でも結局なんかそうなると結局お腹いっぱいになりすぎて、うん、何見てたっけってなっちゃって、うん、そうそうそう、好きなところに好きな分だけいるっていう鑑賞法でも私いいと思ってて、うん、でもアートフェスティバル難しいんですよね、うん、出し物すごい多いし、やっぱそれせっかく来たからってなるんだけど、どんなアーティストも自分の全力を出してるから、なんかやっぱ一個でも多く見たい、なのに札幌遠いから国際芸術祭全部行ききる人すごい、みんなもう移動手段も大変ですってなるときに、あのその中の人とのプロジェクトではあるのは分かってはいるんだけれども、なんかどっちでもいいと思ってて、本当パフォーマンス見ないで準備だけ見て楽しかったよって書いておじさんとかいて、あ、楽しかったんだこの仕事ねっていうのもあるし、でもこれね微妙にね何やっても文句言えない、みんな一生懸命やってるし、なんだか公園は静かでいい気持ちだし、子供はワキワキ言ってるし、のどこの幸せな状態みたいな、なんか単純にみんなふんとふわっと見守ってて、パフォーマンスしてようがしてなくても、まあ、とにかく公園にみんなでいるんですね、うん、公園にみんなでいるっていうのと同じことになる。作家もそうだ、俺の場所だからどけじゃないの、うん、そう、飛行機が止まってて焦って電話とかしてても気にならない、自分の時間のままこう行けるっていうあ、まあ、確かにね、まあ、別に遅れても何が起こりうるっていうのと、でも単純にあのリピーターになってくると私の門開けるとこみたいな、閉めたの見たから次の日開けるのみたいな、ね、まあ、そのぐらいですよね。だって、わ、うん、なんか期待していてもみんな4日の間にちょっと変わっちゃったりとか、あれ見ようと思ったらもうあの作品ないとか、一回もあるんで壊れちゃうとかだと、ただ雰囲気と一緒にいるのも楽しんで、その3日目ぐらいの時に明日も来たいって言ってとかね、明日もおいで、台風かもしれないけどねって言ったらなんか、あ、でも明日も来たいってこの子が思ったっていう何かいい時間だったのかなっていうのはやっぱあるなと思って、うん、音楽って点数力強いから観客にしてみると、うん、もう時間にアーティストの時間に従わされるみたいなね、うん、まあ音楽はそういうもんだからね、まあ、そうですよね、うん、それがない子供もだからね、うん、ただ音楽って今の音楽はそうなんですけど、アジアのお祭りとか見てると別にオープニングにいなくてもよくて、盆踊りが綺麗なんですけど、盆踊りの始まりからエンディングまで見る人っていないんでしょ、好きな時踊って帰るみたいな、あのずっとじっと見てると面白いんだけど、始まりは大体適当に始まって少しずつ集まってって、やってる方も盆踊りのエンディングってあんまないんですね、じゃーイエーイみたいなのない、盆踊り大体やってたらなんかみんな終わっていなくなっちゃったから悪で、だからあの始まりと終わりがあるっていうのもすごい ある時間の区切れた中での表現で、でもそれがとても今当たり前になってて、それをやらないと変だくらいに僕らが鳴らされちゃってるんだけど、実はそういうものだけが音楽じゃ全然ない、まあ、どっちでもいいんですよ。3時から6時半に帰るんだけども、3時間半見応えはあるようなないような、居心地さえ良ければ、まあ、お手洗いもあるし寒かったら一緒にどっか行ってもいいんだけれども、新聞に寄った時にやっぱり3時から何かやると思ってきてたお客さんがいて、私がこの状態を見せるので、もしパフォーマンスだけ見たいなら5時にお戻りになってくださいって言ったんですよ。で寒かったし外だし何にもお構いできないんです、屋根もないし、で午前行くとちょっとそこ作品行くからちょっと遠いですねガーって言っちゃうし、私がね、だけど帰らなかったんです。なんかだんだん何かができてるもんだから、なんか立ち去りがたいみたいなのもあるし、なんでしょうね、だどっちでもよくて、準備だけ本当見て帰っちゃった人もいるって言って、それでもよくて、なんかでもわざわざここ来るのって相当な気力がないと、奥の奥なんですよね、これ、あの会場を。俺、シャボン玉しかやってない人に思われたら嫌だな。緊張してらして、もともといつもおかげで、なぜかシャボン玉やる。シャボン玉で好きなんですよ、消えるし。いや、だんだん本当に映像から演奏しなくなってるのがすごい状態に。それ逆もあるじゃないですか、音出さないアーティストの。あのこれもう一つ面白いのは、あのここ集まってこう見えて専門家なんですよね、あの裸の方も一応音楽家だし、アーティストだし有名なバンドのメンバーですよ、はい、であの例えば T2 はあのビジュアルアーティストの丸
レーシアで有名な方なんだけど、だからある専門家たちが僕だってこう見えて一応そこそこ日本では知られた作曲家数字書いてる場合だけど、何言いたいかっていうと、あのその専門性が特権化しないしようがないんですよ、ここでやりようがない、これだもん、だけどその専門性があるから、あのお客さんが飽きないこともやってるんだと思う。いろんなところで。本当そうだと思います。いや、みんなそのスキルは。それはね、特権化しないの、ここでは。ここでは特権化しようがないんですよ。できないね。うん。俺のとこにみんな来て、みんな俺の音楽を見ろみたいにはなりようがなくて。うん。だからその中で、あの、自由に共演したり、解体したり、っていうことが、しかも、エンディングとあの始まり終わりをつけなくてもよくて、唯一これはあの一応会場に行く時間が始まりで最後門閉めるっていう唯一劇的なものがあるんだけど、即興演奏の締まり、私は即興演奏家ですけど、エンディング良ければ即興演奏っていいっていうのが究極の私の、終わり良ければ終わり良ければすべていいんですよ、うん、でそれはあの会場の特性にもある。だ今回やっぱり去るのに絵になる車も用意し、ゲートもあって、で、まあ、あの去年 の, そのアイストレ、あ、一昨年からアイストレーナーの時も、そのデパートが7時に撤収しなきゃいけないから、6時半にはみんな休憩室にただ帰っただけなので、ね、屋上から。で、それがもうみんな目の前で人がどんどん帰っちゃったっていうので、見てる人がなんかこう、だこれ見てる人が終わる。日が沈んでも暗くなって。だから、あの照明はもう自然を、うん、これもそうですよね。そう、自然の照明と実際にある街灯。それもお客さんがも言わなくても、あの何でしょう、あ、一つの物語が終わった。だって一瞬若干ちょっと物語性を見せるっていうのはほんのちょっとでいいんですけど、あの必要だと思う。じゃないとよくわからない締まりのない状態で終わる。設定はだから場と時間軸のほんのちょっと、うん、あとキャスティングだと。キャスティングは私はね、あのとにかく何やっててもあの絵的に成立する人しか選んでないんです。であとは信頼するっていうことで成り立つ場なので、あと本当私の予想以上の状態になっていく。俺はこのやり方すごい面白いし、いろんな人がこういうのをオープンゲートって名前じゃなくていいけどやりだすと面白いなと思っていて、まあでもテニスコースってある種それに近いようなことをもともとやってるし、あのいろいろこういうやり方の可能性を見てる人は今いると思うんですよね、いろんな地域に。だからこれをこういう形で大規模に3年間、3回か、だってリサーチから含めて4年間かな、だからどこでもやれてね、例えばこれだとここまで今度片付けるだから演奏もできるチームになったので、1日2日例えば本当どっかのアセアンの国どっかのでそんぐらいなら貸してくれるしやらせてくれるっていうところがあった場合に、何も最初からないとこからやれるっていうスキルを見つけてしまったというかね、あのとはいえその簡単な作品だけを作るとか簡単な楽器だけをやるっていうふうにはなるべくいかないでほしいって言ったら、頑張ってみてっていうのは言うんです毎回、とにかく。どういうオーダーを言うんですか、そのキャスティングは分かるんですけど。オーダーはね、とにかく最初場所の状況を言うんですよ、だから最初に、まあ、テナの時は分かってるからみんなそんなに言わなかった。あとリサーチ行ってるからもう作家たちがあのとにかく自分たちで感じるって。で最初に言い出したのが、アイチトレーナーの時に、屋根はない、雨は降る、白い、広い、以上って、そこで、それキーワードが3時間、言うなんかやってっていうだけで、うん、パフォーマンスはしてもしなくてもいい、リベラルですので、したくなったらすればいい、してもしなくてもどっちでもいい、気にするな、みんながやらかやってるから、自分だけで何かしなくてもいい、ただやりたかったらいつでもやって、っていう、すっごい楽なことです。で今回の場合は公演、オフコース屋根はない。なんか毎回で今回はその最初のインストールからバックアップまで1日で3時からでとにかく暗くなったら帰る。毎日とにかくフレキシブルに帰れるようなことにしないといけない。だけどモバイルっぽい軽いものだけにしないで。何か作るということはトライしてっていうのは言う。でないと簡単にやって簡単に終わるので、でも行かないんだな、みんな真面目だから、その中でも何とかするっていうことを作ってくれる。上と下自由だからね、木とかはあんまりしてない。お父さんすごいですよね、これ5歳の子供に大丈夫ですか、同心に返すいやいや、すごい目がないあの、シャボン玉なりにやってたわけじゃないですよだから、交渉すれば、例えば一瞬だけ電柱に何とかとかできるんだけども、あのそこまで無理してやりたいものかどうかは作家と私と場所の
状態と話そうかなって、そういう時だけ言ってくれる。あえて質問しますけど、あのダンサーとか入れてないじゃないですか、うん、いわゆるパフォーマー、うん、即興でパフォーミングアートをやる人たちを入れてないでしょ、うん、それはそのことを一度聞きたいな。いや、それでもしこのぐらいの立ち振る舞いができる人なら私は呼んでます、うん、ダンサーとかまだそのいい方に私が巡り合えてないかもしれないんですけど、うん、あのテニスコーチの2人だってなんだってとにかくスーパー級のパフォーマーなわけですよ。グワッて持ってきるわけです、うん、でも持っけたないんですって私のオーダーしてるのに、うん、あのリードボーカルじゃない、うん、その人を見てるとみんなそこの人のバックになっちゃったら、まあそうだね、例えばテニスコーチの2人がここで歌を歌いだしたらテニスコーチのバック分かってるの、テニスの2人、うん、だから私はあえて個人でやってくれないかって2回目からお願いしてるんだけれども、すっごいみんな人のことをちゃんと見ながらやるってことができる人しか呼んでない。だからあれだね、ダンサー、例えば普通の通常のダンサーが入ったらそのダンサーのショーになってしまうということだよね。だからその人がそのダンスでちゃんと取り込んでこの中にこのパワーバランスの中に入れるかどうか。だから優秀なあのパフォーマーやアーティストやね、ミュージシャンはね、他のところでやればいいんですよ。私はオープンゲートに一緒にやれるって人しか選んでない。それがさっき言ったあの専門家がここじゃ特権化しないっていうのは、この場が特権化しないように作られてるのもあるけど、アーティストたちの意思でもあるというか、私のその若干のニュアンスをあのはっきりは言わないですよ私。もちろんもちろん、うん、だけどこんな話したの今日初めてだもん、うん、ただね、最初のそれにはあるのじゃないと、なんかアーティストの中でも分かってるんだよ、分かってる、何かを特権化するということに対して強い抵抗がある人たちが集まってるので、うん、だから彼らじゃないとこの空気感にならないっていうのはあって、ただ一人二人ゲストが入ろうがね、何人入ろうがね、あの大して変わらない。不思議なことに核になってるのはやはりリサーチを3年間やる、3回オープンゲートをやったっていう経験が、うん、あのあるから、みんなもうとにかく何もやらなくてもオープンゲートにまずもう3回目になると本当にどんどん私は何も言う必要がない。ただ会場の状態と、あと今回は作業場がここで、泊まる場所はここで、車で入って帰るんだよっていうことだけを説明、状況説明したりとかしてっていうなんかの話なので、あのだからちょっと独特なんですよ、うん、いわゆるすっごいアーティストってなんだろうと思うんだけど、あのそれはその人のスーパーメインのステージの何かの他でね、なんかやればいいかなと思って。これはこういうプロジェクトだし、その立場も違うわけでしょ。ミュージシャンもいれば、だって地上だとこれ楽器持ってるけど、ビジュアルアーティストだからね、作品で彼はちゃんと自分のビジュアルアートの部分もやりながら一緒になって演奏をするっていう、あのそういうことを楽しめる状態っていうのは、ある意味何かこう同じ状況に置くのがいいかなとは思って、でまあね、一緒に雨降ったり風吹いたり、作品壊れたり、人の直してあげたり、一緒に演奏したりっていう、そのパフォーマンスの中で生まれていく交流と、その制作の状態の交流とっていうののプロジェクトだから、でまあなんか完成度どうこうって言われても、これがすごい完成度が高いって一体何なんだろうってこれはスーパーオープンゲートって何だこれみたいな、うん、完成度っていう概念もまたね、危険なものだから、危険なもの、うん、でも私すっごいこう見た人、うん、苦情言われたり1000円返してって言われたことないですよ、うん、だからそれでいいと思ってます。うん、うん、なんかねえ、だってそれでいいんだ、で何をじゃあ納得させればいいんだっていうところじゃないところが、今回もやはり札幌国際芸術祭もそういう、うん、こうちょっと参加したり、うん、で柔らかい入り方が多いから、そのものを、うんを具現化しているプロジェクトだと思っていて、いくつか あの方向は持ってるんですよ、もちろん。だけどあのさっき言った即興とか、あと中心作らないとかっていうのは強く僕は思っていることでもあるので、だからそれのすごくあの他どうこうではないけど代表的なものができたと思っている、ね、っていうか、むしろオープンゲートをやっていくプロセスを僕は見ていて、このやり方だっていう気づきもあったので、うん、それを札幌の中に応用したいっていう思いももちろんあったんですね、うん、ただすごく僕分かりにくいんだと思う、このやり方、うん、俺にとっては本当に分かりやすいし、こんなラディカルで、あのなんか民主的というか、よく分かんないけど、普通にアートを見るとか何かをするって、とりあえず公園に遊びに行くとかいう気分になったら、あのいいぐらいな、うん、
あまりにも何でしょう。でもそれだとさ、うん、あの市役所はお金出してくれないわけですよ。ただ公園に遊びに行くような気分で言ったのに予算が下りるわけがない。だけど僕は面白いと思ってるのは、これは本当にあの一つの思想だと思っているので、しかもそれは文字じゃなくてちゃんとこういう状況とかいろんなものでやれてるっていう意味においてはもう圧倒的にアートだと思ってる。そういうただし従来のアートと違うのでとても説明しにくいので、それはあのあれですよ、キュレーターの山井さんみたいな方がね、これどういう言葉が似合うんでしょうね。でも、まあ、本当に大友さんはずっとやってらしたアンサンブルズもそうだけど、まあ本当にその一つの表現のフォーマットが非常に個性的な意味を持つ、もうなんか政治的な意味を持つって結構強いけど、あのなんかこれで左翼革命じゃなくてそういう話は全然ない、ないですね。まあ、でもね、政治的言ってるとね、そう、まあ、強いけど、うん、でもやっぱり政治的なものなんだと思う、うんね、その政治的っていう言い方が正しいのかわかんないですけど、うん、まあ、人と人の関係性に代入できるっていうか、社会のシステムに置き換えられる何かなんだと思うんですよね。だからそこをちょっともうちょっと今大友さんと話してるのは、まあ、きちんと言語化しておこうというのを今だけど、なかなかその、例えば今から40年前、50年前に鶴見俊介さんが限界芸術って言葉を一つ言うことで見えた視野がパッと広がる何かみたいな言葉を作んなきゃいけないなと思いつつ、うん、限界芸術って何に対しての限界芸術？要するにあの鶴見さんは、あ、俺の説明合ってるから、いくつか芸術の概念出してるんだけども、うん、いわゆるあの高級僕らがしてる芸術と呼ばれてるものを、言い方違ったら中心に置くとする、うん、そういうのに対して例えば生活の中であの例えばでよ、壁をただ塗るだけの電気職人のやってる技もあれも、うん、あの根本的には技術なので、アートってことはもともと技術のアルスから来てるので、うん、だけどそれは作品として見られるわけじゃないじゃないですか、うん、っていう日々の営みの中であのいっぱいそういうものがあって、うん、っていうあのだからいわゆる芸術という概念に当てはめるものに対して限界芸術 その生活と芸術の境界線上にあるような、それが限界なんで、その芸術の中にもあの大衆芸術とそうじゃない芸術、はい、あの時代だったので置いてるんだけど、今むしろ逆転しちゃって大衆芸術の方が圧倒的に強くなってて、通常の芸術は保護してあげないといけない介護老人みたいに今なっちゃってると僕は思ってるので、あの時代のまんまに読んじゃダメなんだけど、でもそれでも全く漏れてるのが、あの芸術じゃないものだけど面白いと思ってるので、札幌国際芸術祭でいうと僕はあのサカービスケットのあれは芸術コレクションで、これすごいと思うんだけど、これ芸術だからすごいって言っちゃうと違うような気がしていて、でも限界芸術って言葉の概念作るのも難しいんですよ。それ作っちゃうと僕みたいにどこまで鶴見さんの概念ちゃんと分かってるのか分かんない言い方で言葉がバラバラしちゃうから、そうですよね。なんか技術の人でこの人の方が全然アートだなとか思っちゃうと、承認ができるかできないかとかなんかいろいろあるじゃないですか。でアートってじゃあもうなんだろうな、なんか一番私は価格もつけにくいし、いいか悪いかが本当はものすごいあると思う。ただなんとなく個体層にあると、これが素敵なアートってものということでは思わなければいけないのか的な、あの状況の中でよく語られるんでしょ。現代美術の生んでしまった功罪だと思うんだけど、うん、面白いですよ現代美術だけど、あれはさ何でもないものにさ上手に言葉をくっつけて内面化することでまるで立派なものに見せるみたいな、見せ方っていうのはやっぱり、だけどね、俺やっぱり本当に技術っていうかアルスだと思ってるんです。あの元々根本に奥なので僕は自分はそう思っていて、だからあの話がだいぶそれてしまったけども、あのなんで現代美術みたいなのができたかといえば、芸術の見せ方という前提があるからですよ。美術館があるから。そうですね、美術館があるから便所をいただくも面白かったですよ。美術館がないところに便所を置いたら便所だもん、ただの。そうです。だから美術館、そうなんですよね。だからやっぱ美術といえば美術館。だからあれっていうのは美術業界内が革命なんだと思ってるのは、ね、はい。でもそれはつまんないって言ってんじゃないですよ。批判してんでもない。すごい面白い。だって何でもそうだけど、人間はある概念の中で生きていて、その中で何か出してんだから。だけど、その業界内あの何て言うんだろう、ニュー概念を作り出す続けることが美術だって今なっちゃってると思うんだけど、いや違うよと思ってて、俺むしろあの便器のこの形を作った職人に注目したいぐらい。まあでもそういう、でもその人はアート作品だと思って作ってないんだよ。
多分トイレどうやったら一番おしっこ跳ねないかというのかなっていう。でも技術者の方が私も結構参加より好きなんですよ、うん、だから結構みんな、ね、うん、自分でやるし技術者タイプっていうのはある、うん、ただ技術者だと自分がそれをやってるのがパフォーマンスも思えないし、見た目も本当はすごいかっこいい職人でリズミカルだし見た目ももちろん学習多いけど、要はうちはキャスティング女子なのでそういうことをしてるときも絵になるっていうのも、うん、だから小身なところはあって外側の概念を作っていくって方向に幸久美さん言ったんだと思うの。要するに美術館という概念は長い間作ることによって便所が生きたんですよ、デュシャンの。だけどそれがなければ便所はただの便所だっていうように、だとしたらその中の美術館という枠の中で何かやることにもう限界が来てるんだって言ったら、そもそも枠組みからちゃんと考えなきゃいけなくて、それは音楽も一緒、コンサートホールでいくら実験的なことをやるんだって、ホールはホールもう高か知れてるよ、音出さない方向に行くかどんどん行くかしかない。それはね、だからそうじゃなくて、そうじゃないところに降りていったり行ったりして、うん、新しい枠組みを作っていかないと本当に面白い関係ってことが生まれないと思ってる。だ今回良かったのは、まず最初ペナントで野外でやる、野外な半野外のアートセンター、アートセンターというのは旧バスターミナルだから、ほぼ六波羅の中にちょこちょこって屋根もほとんどないっていうところ でサウンドシステムだとマレーシアでいいものが借りれるわけないんだから生音でなるべくやろうと、でそれでお客さんは納得するのかどうかっていうのはペナンで実はいろいろ検証しててまして、やっぱそれはそんなに音が小さいとか聞こえないとかよくわかんないって書いた人あんまりいなくて、みんな人が真剣にやってればやっぱり真剣に聞くんです。だから今回も音小さいけどってみんな最初は音を増幅しようと思うわけ、何もしないとアーティストやはり、だけどそれは一切しないよ、全員しないんだよ、なぜなら小さい音はお客さんが寄り添ってあなたの音を聞けるから、そんな音楽のステージないじゃない、それやりたかったというのは一つあるんですよ、そのもうステージじゃない状態で音を出す。でまあ、みんなに大変ですよね、作家には屋根ないよ風吹くよみたいな、そんなので俺何やりゃいいんだみたいなところはもちろんあるし、音楽家には俺その女子のご両親のあれをって、もう全員に結構だから私結構過酷な状態を強いているのに、まあでもだからとてそれを楽しんでやれるっていう状況が成立するのかなっていうところもから始まってる、うん、だからこのアジアのプロジェクトが良かったと思うのは、これがアジアのプロジェクトじゃなくて、ヨーロッパセンターがここにできたとして、そうですね、日本がヨーロッパに行くってなったらもうヨーロッパの美術館って言っても何年やコンサートホールの中にどんだけ位置づけるかにしかならないと思うんだけど、そもそも日本もそうだけどアジア諸国においても、まあ、留学経験のあるインテリさんはそういうのを作って自分たちを位置づけようとする美術館作ったりコンサートホール作ったりだけど、もうそうじゃない大分多数の人たちはそういう位置づけじゃなくて音楽をやってたり美術をやったりするので、その中で自分たちの概念を作っていくには日本の人とアジアの人が言葉がなかなか通じないのに共通の言語がないですから、アジアの中は、その中でそういうことをやってって見つけていくっていうのが一番いいと思ってて、でだから幸久美さんが見つけたのはオープンゲートっていう形だし、アサンブルアジアの別のプロジェクトでやってるアジアミーティングも通常のコンサートとは違う形をどう作っていくか、でそれでどう交流していくかっていうふうにやってるので、だからそのやり方でいろいろ試行錯誤して困ったり使ったり、ね、困るの結構ね、するのがいい。だって本当に困るでしょ、この状態でやれって言われて、最終日台風だし、団結力すごいなと思っても、なんか私のやるやらないとか、無視かよとか思うぐらい、みんなが起きたらガチで、今日台風のヘルカム状態で作品つけてて、やっぱりすごい面白いな。通訳入れてないでしょ、入れてない。だからそれもいいと思う。全員、たどたど。通じないでいいんだよ。それでいいと思ってる。最初から入れてないんですよ。で、ペランからなの。でも、対して英語喋れる人数連れてってないの。でみんな喋れないから英語勉強するの。でマレーシアの人たちの英語のレベルがもちろん高い、だけどちゃんとこう降りてきてくれて通じなきゃ意味がないんだ、そんなの英語力じゃないと私は思って、で私も途中からあと今回もたった4人マレーシアの人がいるだけで英語でミーティングするんです、だからもしかして日本人がよく分かってなかったかもしれないだけど私はその姿勢を彼らに見せたいと、やっぱこれは国際交流プロジェクトだし、でみんなやはりだから英語と日本語がだんだん英語の方が上手くなって、俺ブロックでもいいと思ってて、やっぱりもちろん国際交流機器の中でいっぱい通訳を呼ぶプロジェクトもあると思うし、ここでの会議でも同時通訳入れなきゃいけないこともあるから、
それを否定してるんじゃ全然ないんだけど、言葉通じないどうしてもなんとかなるっていう経験を僕は日本の人はした方がいいと思ってて、あんまり言葉が通じないって経験をみんなしてないから、でそれは通訳入れればいいっていうのは一つの選択肢だけど、そうじゃなくてアーティスト同士がなんか一応同じ目標があるなら、なんかコミュニケーションしだすんだよ。だって同じ場所にずっといるし、同じような時間帯にパフォーマンス一斉でやるから、むしろ今度だんだん言葉いらないぐらいの交流が生まれてくるというか、なんかその状態までも行く、ね、パフォーマンスをするっていう緊張感がね、交流、それこそ国際交流っていう場所だけど、そここは、うん、それはすごく原始的なやり方かもしれないし、スマートじゃないかもしれないけども、そうやって生まれてったものっていうのがこの先どうつながっていくかをぜひ見てほしいし、それはだから年度内に結果が出るようなもんじゃなくても僕はやっぱりいいと思っていて、まあ、また帰ってきたことを見るとどこかで私はやるつもりです。さっきなんか何だっけ、ゴートゥーネクストゲート毎回入れてるんですよ。とにかく次のゲートへ、次のゲートへ。もう私が行けばとにかくどこでもオープンゲートなので、また次にどっかの場所があったら、そのどっかの場所にそぐったり、そこをうまくやれるようで、チームはね、もうなんか安心してるんです。とにかくこの人たちすごいなって私は思った。その片付けられるとか、なんか何でしょう、パワーバランスもそうだし、みんなね、人のこと考える。なんか一方で結構やっぱ見てて面白かったのは、そのさっきのも通じないというか、こうディスコミュニケーションも組んでる、組んでる上でのコミュニケーションっていう感じがあって、うんうん、そうですね、だからこれもほらその AI とかでもう全部何ですか、英語勉強しなくても通じるみたいな、ピラッとした世の中になっていく時とかになおさらなんか意味持つかも。あれは多分世界はグローバルスタンダードの方向に向かっていて、みんなスマートな、あのアメリカ人みたいなやり方、気をつけようですけど、ここで何も批判しないと決める。古き良き時代のなんか社会性が普通になって、なんかテクノロジーも使わず何も使わず、その場でやる中でも人を本話かと感動させる要素があるっていうことを、まあ、3年4年かけて作らせていただいたってことで、感謝しかないよね。はい、で、いや、ないですよ。で、それにね、やっぱ私みんなに出会えてよかったと思う。リサーチ行って自分でやっぱ選んだ人一人。でも本当にこれがないと、マレーシアのコタキナバルに住んでるアーティストとかって、あの基金がよく見つけたんだって言われたら、チャンスもないから。出会えたんですよね。だから行けば。それは本当に面白いっていうか、あとほら、それこそ本当に強いアーティストじゃないから、外に向けてね、何にも出てない。アダムさんなんかとにかくね、小滝山に行かなきゃ会えません。で、小滝山にしかも丘の上の、あと山の中とかこもっちゃうから、なかなか会えません。なんかなんていうの、国際的に活躍するアーティストって英語のプロフィール持っててさ、こうやって開くとポートフォリオっていうんですか、自分の作品をいつでもこう見せる、こんなのポートフォリオで持ってこない。そういう勉強した人たちが国際的に活躍して、それ悪いって言ってんじゃないよ、批判じゃないよ、うん、だけど、そんなのだけがアーティストじゃないし、うん、だからリサーチ行けてよかったんですよ。行かないと会えないし、だから多分ある種、基金とか税金を使う側の人間は、そうやってポートフォリオを持ってきた人から選んだこれこれってやるのが楽ではあるけども、うん、そうじゃないキュレーションの側に立つ人たちは、そういうところに入らないけど、本質的に面白いものを見つけるような問題がないとダメだと思います。それもなかなか、例えば基金さんが間に入って、その会う人っていうふうにやられちゃうと、面接みたいになっちゃって、時間が取れなくて、その人の本当の奥の奥までは分からないで、私はアダムやチテを見たのは、アダムなんかアダムに会って、アダムのアトリエ見てたの。からの作品じゃない。で、そういうところまでやるのには時間が必要なんです。あと彼らを待たなきゃいけない。その何時に勝手にこっちが行ってね、何時から何時まで会いましょうって、そんな人がいると、私アーティストだったら会わない。だけど、わざわざ行くの。とにかくアダムの丘の上の、もう二度と行けない。私、住所わかんないんで、とにかく、もう一回アダムのとこ行きたいんだけど行けないの。でもなんか、とにかくそれ連れててくれる手立てがあって、今日ならアダムがいると。昨日はいなかったとか、そんなことばかりなの。だけど待ちながらも、とにかくその場で会ったらとにかく行く。何でもそう。フィナーの時のアーティストもそう。作家を求めて、はるばる行くんです。で、はるばる行ったからアダムさんに会えた。で、そこは信頼関係の一つなの。やっぱり私がそこまで来るか来ないかって、私がもしアーティストだったら自分だってそうだから分かる。ネットで YouTube ちょろっと見て面白そうだから来てって送ることも今できるけど、
だそれはもう一つ のアサブアジアのアジアミーティング の、うん、プロジェクト の、UNCY と DJSNIF のディレクター2人も実際に現地に行っていろんな人と共演しながら行かなきゃ、それはなんか失礼に言ってて、特に最初ペナンでやりたいと、ここでやらせてくれっていうのに2回まずリサーチに行ってるし、うん、そこでお試しパフォーマンスしたり4時間ぐらいミーティングしたり一緒に作家選んだりってすごい時間かかってるんで、最初の時ってやっぱでもそこでまでしたとしてもディスコミュニケーションももちろんあるし、お互いのその何でしょうね、感覚が違うからあるんだけど、やっぱそういうのってね、一つの言葉よりもやっぱ信頼関係生みやすいっていうのが、やっぱ幸子さんの立ち位置が難しいっていうのはすごいやっぱいいバランスでやってると思うし、やっぱ特権記者がいないっていう状況を作るには、うん、やっぱディレクターとかキュレーターって立場でそういう立場になっちゃうから、うん、いかにそこの関係を崩すかっていうのはすごい難しくて、見つけるとか言い方もやっぱまあちょっと言っちゃいけない、あとあやふやな状態だから、失礼だ、あとみんな何していいか分かんない、うん、最初はなんか、うん、だからだって作品作ってもいいよ、パフォーマンスやりたきゃやってもいいよって、そんなふんわりしたことしか言わないけど、うん、俺何やっても私は見ているよっていうのいつも、うん、やっぱ見てる人がいる、あなたが何するしても、あと周りにみんながいるから自分が失敗しても大丈夫、あとあんまりひどかったら私がストップかけるから、好きな時好きなことをやりなさいと、なるほど、でそれは見切れていいディレクターだから、目の前でみんなを止めれる、だからパフォーマーであるディレクションをやって、ずっと見てるって感じだよね、私は見てます、でもね、みんな何も教えてくれない、何やってるのって私聞かないと、僕のこういうのやろうと思いますとか誰も言ってくれないの、だから何やんの何やんのっていちいち聞かないといけないんだけど、なんかそこも含めてそのふんわりした絶対的なパワーを私が持ってるわけではない、それで私が気に入られるようなことなんか何も誰もしようと思わない、とにかく私は、ね、人に迷惑をかけるの、その会場を傷つけるの、なんか子供に言ってることしか言わないんですよ、でもそれが一番会場に無理がなくやれるから、その中でやれてくれるっていう、ずっとサインウェーブ出してるみたいな状況、あと三浦さんがね出してないよね、ずっと見張ってるね、まあ、でもそういう独特の作り方だと、そろそろですね、時間なので、こんなにバトル繰り返してる場合じゃないんです、質問はただあると思います、ただどう聞いていいかもわからないと思います、でも質疑応答の時間を、マニュアル的に持たせていただきます、何か質問のある方挙手をお願いします、そんなこと言ったら、いや、言うよ、どんどこい質問、全然なんか、どうぞどうぞ、はい、もうどんどこい、はい、そのまま喋ってください、大友さん、はい、花具合は、これ質問ですか、大丈夫、今、そういえば大丈夫だ、最初のうちこの辺ぼやっと、そんなのいいですよ、どうでも、ありがとうございます、以上どうしましょうか、はい、質問ある方遠慮なく、あ、後ろの後ろの方の方、はいはい、はい、ありがとうございます、こんばんは、質問いっぱい思いついたんですけど、3年やってて、やってる中身がどういうふうにこう変わったかっていうのをちょっともし感じられたら、さっきちらっと古代的になってたみたいなこと言われてて、まあ、実際多分ご自身も、最初の方はサインウェーブを使ってた、そうですね、はい、最初一応私の自己紹介も兼ねて一応ガッツ持ってってペナンドを演奏してたし、ペナンでは実はサーブシステムも使ってたし、だからだんだんにやんなくていいからこれなくても大丈夫かなっていうのを添えてきましたね。あとペナンは時間がすごくあって3週間ぐらいみんなでずっと展覧会を開けてて毎週末にパフォーマンスやってたんですけど、フォーマットが違うので、愛知トレーナーレの時も5日間のパフォーマンスとかそんなにこう何日もっていうのじゃないので、おのずと日数とか出し方は全然違うんです。それもあるのと、やっぱパフォーマンスを一緒にやるにあたっては内部のメンバー間では何だろうね、見えない状態で動きとか、ただ1年に1回しかやらないからこう何でしょうね、そんなにこれだよねっていうのはないんですよ。ただなんかみんな言い方が、私距離の取り方とか、だからそれこそ本当に交流していくっていう中での緩やかな、なんで社会性が生まれるっていうのが言い方なんですけど、なんかそういうのは出てくるっていう変化はもちろん。
ていうのもあります、ね、ただ繰り返せないからまた状況違うし、また違う困難が来るわけじゃない、だからそれで慣れ合いすぎず、ただなんとなくみんな見えないオープンゲートの世界観を作るようにはなってはいるっていう変化も緩やか。確かにペナの時は電源使ってたね。電源があったわ、そこに電源が、だけどそれ以降電源は使ってない。だから電源ないよ、だからあったら使うよ、でなかったら使わないっていう、使わないっていう選択肢はすごい良かった。あれでだんだん、岡崎のその愛知トレーナーレの時に、じゃあもうオールサウンドシステム、あと風が強いのでそんなので危ない、スピーカー立てるほどスピーカー立てて音を出したいかっていうところからまず私は飛んでいきます。あの時俺はギター使いたい、ペナンでは使ったけど、岡崎美月は使えないんだなって思ったんで、じゃあ使わなくて俺何できるんだろうって考えるとこから始まるので、それはすごい面白かったです。バッサバッサとバッサバッサってすっごい風が吹いてるね。チトゥーさんのレスキューシートの作品なのでこれなんですけど、これ洗濯物に見るときレスキューシートだってこれがバッサバッサ言ってるの、とにかくでものすごい風が吹いてる。だから頑張って演奏しても最初上野さんとかも、僕自分の音聞こえない、バチコさん聞こえない大丈夫、誰かが聞きに行くって状況の中でだんだん慣れてなんかやる回数による変化っていうよりも場と条件の変化は大きいかもしれないけど、最初はまだやっぱりいろいろ試行錯誤してた感じはするね。いや本当風で何も聞こえないじゃんみたいなとこから、不思議なんだけど音聞こえるようになってくるんですよね。あれ最初っていうのはペナンの時はここまでコンセプトが明確じゃなくて、いろいろ試してた感じ。だから一緒に作らせてもらったの、あのバレーシアのペナン島で金髪デポットで、それこそだから実はフォーマットはペナン生まれなんですけど、まあ、それを今年はさっさお盆叩いてますけど、はい、だからだんだん演奏まではじゃあとね、演奏しすぎるとディレクションできないから補充的な意味、あれは時計になってたり、まあ、何かしらのあと回収できるので思う。あれカンボジアのリサーチ行った時に、あ、これ作品回収できるし、動き続ける展示がこうお盆の上で何かできるからこれいいんじゃないのっていうことで、買って帰ってきたんですよ、リサーチで。ちょうど何か大きなスーツケースが入るしっていうところで、ところなんでしょうね、そういういろんな何か見つけたものやできなかったけどここならできるっていうものを拾い上げながら、なんとなくみんなこうゆるく作っていくっていうのがあるんですね。次にもし帰ってきたオートゲートがあったら、またその場所にからのインスピレーションで、またオートゲートなんだけどまたその違う色合いになるんじゃないかと。もう本当思い出してたけど、僕実はドラ持ってってるんです、僕はね、同じくらいの大きさの、うん、で覚えてるかどうかわからないけど迷ったんですよね、俺のドラを使うかどうか、立ち込みさん。だけど結局使わなくて、なぜかというと、おそらくですよ、これは僕の勝手なあれが使わないんだと思ったけど、僕も使えなくて、ドラってものすごく特徴的な中華屋になっちゃう、特権的な音、まあ中華屋ともいるし、音もでかいし、あれは本当に楽器としてよくできてるし、それってだからそれをやることによってある強い何かベクトルが出てしまうものよりも、あの楽器でも何でもない音の比較的小さい音を選んだんだなって。だからやったっていいと思うよ、一瞬ぐらい。例えば今回チトゥーさんが風船のアートワークで、じゃどうやって撤収しようって時に、チトゥーこれ撤収の時どうするって聞いたら、やっぱ割るしかないよね、でもうるさいかなって言う、これよタイミングによるよって、うん、だから本当に絶妙にパーンっていい感じでこのなんかくれていく中で風船割れるとか、こんなに切なく響くんだなって、いや彼が考えたって、あんまり多いからこれ全部割るとねすごいうるさくなる、じゃあ誰かにあげなって思ってあげてたんだけど、なんかそういうのは話し合いなの。でも全員なんかそういうところで、なんでしょうね、その当日よしかあるさじ加減というか、さじ加減がね本当にね分かってる。これはオートゲートに合う合わないっていう風に、まあ音楽家の話ばっかりちょっと、通常の音楽家はさじ加減考えるんじゃなくて自分の表現どうするか、ソロイストとどっちかというとみんなで料理作ってるような感じで、ね、うん、それやってなら俺これいいやみたいな、ね、鍋作ってるのはちょっと塩加減これじゃ多すぎるかな、あれはだからやっぱ共同作業がやっぱ一番の、うん、でもなんかいわゆるみんなで頑張りましたみたいなのも嫌だから、私なりの考え方と、あといろんな人が入りやすいようにしてる。でも音楽急にやると音楽奏でらんない人嫌だけど、あれぐらいの音楽だともうパンパカパンパカ叩いてれば、だって私も普通の楽器は素人だから、いい意味で好きだらけな、いい意味で好きだらけだと思う。
今どき隙がないのもね、キューキューしてる。だからまあ、その反対側の方向がアスリートしか参加できないような音楽とかオリンピックとかあるんだと思うんだよね。技術、まあ、要はその能力の高い、ものすごい能力の高いエリートだけが見せ物になるっていうのが今音楽でもスポーツでも中心になってると思うけど、それじゃない方向に僕はアートってそっちじゃないと思ってるんで、芸術祭はそういうのをいろいろ見れたり試せたりする、私いいシステムだなと思いましたよ、いわゆる美術だったら美術会って言えばいい話じゃないですか。これを札幌の街でやるっていうのが面白いわけですよ。だからそれは本当に札幌は試せて、そう、ね、あの自由にやらせて、場所あるからいいですよ、ね、うん、札幌は、ね、やっぱいろんな広大な場所したらいくらでもリサーチされてってことで、広大すぎてちょっと小さいから、それで今回の石山緑地は1個が崖だったので、まだあの録音聞いてて分かったことがないけど、崖の反響があるんですよ。そう、多分だから出した音が多少響くんだよね。ただ場所によっては本当に吸われちゃって、でだんだん、でもなんかそういうのって音っていうのは不思議なんだけど、レベルを上げるじゃなくて聞く人のなんか雰囲気とか、これは本当に最終日はもう本当台風だったから来れた人しか来れなかったけど、最後の最後に一緒に作ってもらったと思って、だからこんなんでこんなにいい最終日で最後の瞬間を迎えても割れるわけないだろうと思ったので、どっかで帰ってきたオープンゲートを私は言ったと。タイトルも決まって帰ってきたオープンゲートなの。決めましょうよ。どう？でもなんかちょっと面白くない。帰ってきてどこ行ってたんだオープンゲート。ウルトラマンだみたいな。でもこれをまたそのあなたの土地にやれるわけだから。それはね、カスタマイズは若干できるわけです。難しい。ブランド化もちょっと違うし。そうなんですよ。難しいですよ。そう。でもなんか、ネーミングと一緒で、名付けちゃうことによって消えちゃうものもあるから。みんながやっぱ、参加した人たちが作り上げて、うちが作り上げていくものだから、そうですね。フォーマットでもまた違うんですよ。そうですよ。だからフォーマットもだってそこに合わせるだけなんだもん。これがなんか、例えば夜何時までできたら、こうならない。多分本当にここが帰らなきゃいけない、ここが暗くなるから、ここの公演が終わるから私たちは帰ったんだけど、だけどそれが何だかとってもドラマチックに見えるのはランプのおかげとか、なんかであるんですよ。だからそんな技術じゃないの、そこをなんかうまく、でもそれってやっぱりアテアンの力はある、暗いノスタルジックの場所多いじゃないですか、ノスタルジックとか、まあ感じの雰囲気良き、なんかね、本当そういう、あ、そっか、黒くまで乗ればいいんだっていうのはね、結構カンボジアリサーチとか今回聞いてるので、サーカス団からあのヒント得てるんだけど、あ、そっか、みんなで車乗って帰っちゃえばいいかとか、そう、やっぱ札幌ってな、でもあの近代しかないんだけど、やっぱり、なんていうの、何ね、あの、あの方でもこちら言ったけど、そこにこう、できた街、なんかそこはちょっと曲がり感っていう、曲がり感だね、それはすごいな、オープンゲートっぽいなと思って、曲がり感はやっぱ旅プロジェクトでリサーチプロジェクトだったから、やっぱりその愛知トレーナーのテーマもキャラバンサライだったので、だからすごくオープンゲートのこのサウンドリサーチが合ってるっていうことで、旅がテーマだったので、旅ならお任せあれっていうことで、今回札幌の時もなんとなくやっぱり曲がり感、その一瞬だけ3時間半だけ毎晩現れて消えていくっていうようなストーリーを作りやすかったとも言って、やっぱあの場所は駅、駅と駅っていうところで、ただそんなに無理な話じゃない。質問他にありますか？何かあれば質問あったもん、多分面白いと思うんですけど、今お分かりの通り質問とは全然違う答えで長くしゃべりました。これが全て応答の醍醐味、はい、あ、でもちゃんとね、変化とかあのあれですよね。オープンゲートでは、私の記憶ですと、観客の撮影禁止と謳われていたと思って、先ほど映像を見ても、客が携帯とかで写真撮ってる姿が映ってないのがすごいいいなと思ったんですが、幸子さんがその撮影禁止を謳われた色とか思想みたいなものがもし他にあれば伺ってみたいなと思います。まずはね、写真撮りながらだとそこの状態がこうまるっと感じれないじゃないですか。写真のこれに夢中になっちゃって、まあ、インスタ映えする角度を探すとかになっちゃう。そうですね、インスタ映えめっちゃするよ、うちら。だけどあのそれはうちのカメラマンに任せてくれと、そういうことを、楽しくて写真撮る気持ちはすごいわかるんですよ。
だけど音聞かなく気付きながら写真なんかね、ほんと撮れない。でちゃんとその場でそんなのやんないで、ここら辺で鳴ってる音楽しんでほしい。でまずそれがある。あとやっぱ写真を撮るっていう人のこう行為が本当にパフォーマンスといい意味ではリンクしないと思ってて、あれでパシャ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 やったら、パシャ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 撮る人の方にみんな行っちゃったりとか、なんか違う要素になっちゃうんで、うちそれに対抗できること力がないんですよ、音小さいし。だから本当生を感じてほしいっていうのはまずある。だから私が寄り添った2人の写真家だけしか撮らせてないんだけれども、あの彼らってものすごい配慮して撮ってるわけで、それ記録を残すとはいえど、もちろんあと記録残すので変な人にインスタ映えするどうでもいいところがいろんなツイッターとかであれだけで困る。うちにイメージ戦略ものすごいんです。写真の掲載許可ものすごく厳しいんです。なぜなら私がもう本当にいろんな守り続けてイメージなので、やっぱそういうのもありますよね。ただ一つは一回ぐらい撮るってことを忘れて手ぶらで楽しんだ方がオープンゲートは絶対楽しいと思ったの。それもあってやっぱだんだん本当にどんどん進む。最初はなんか展覧会の部分だけはいいかとかあったんだけれども、なんかそうじゃない、もう今時珍しいかなと思って。でもそうしたらもっと楽しんでもらえるかなと思って、身近に。それもありますかね、と思います。やっぱりなんかあれじゃ特権化しないっていうことをさっきおっしゃった、視覚だけも特権化しないし、聴覚、だけも特権化しないしっていう、すごい難しいんですよ、代表写真がないの。あんなにいっぱい並べちゃうのはついそれなの。だからあれを1個だけ例えばあってもそれが主役になっちゃうとまた違うんですよね。だからなるべく全員が写ってるのって言うんだけど、全員が同じとこにいるわけがないです、必ず誰か一人かみたいにいないんですよ。だからその写真集にしても写真展にしてもそうなんだけども、なんか あとウェブサイトとかでも載せるのも結構こう数点写真を組み合わせてよく私は載せるんですけど、なんかだからいつも難しくて、そうだからその辺は、特にこのカバー写真とかも無難に私が見切れている写真にしてるんです、これでも意味わからないね。もうただの何も見えないおかげ写真ですからね。これでいいよみたいな、ここに何も作品も人も写ってないんだけど、ここで起こった何かっていうので、これはすごいマレーシアのミニーが撮った写真なんだけど、私はすごいいいなと思って。そういうのカメラマンが何を撮るかももちろんあるんですけど、やっぱそういうのもあるし、お客さんには単純に写真撮ること一瞬忘れていてほしいなっていうのはちょっとあった、単純にね。他に、あ、いや、他にどなたかいますか。最後だ、ラストペース、ラスト、あまり興味を引かない話でしたか。そんなことない、マシンガンで答えるから笑った唯一ペナント全員全部見てるもん。あ、この中でちなみに全部見た人っているの。いるんだ。おお。ペナンに来るのが相当ね。まずそこで、だからね、私映像とか残しちゃったもん。だってこれ面白くってペナンに行けないよ。でもすごいよ、まあ大部分の人は全部見れないのは当たり前だし、札幌に住んでる人だってこんなことどれか1日に行くくらいの普通だもん。それ、ね、だから全部見なきゃっていうのじゃないし、さっき山井さんが言った通り、その1日の中のどっかの部分だけ見ても何か。まあ、本当に見れないっていう人もいるから、それのことも多分あったと思います。でこのあと本当は、また ASEAN の国の、もう実はカンボジアでやりたくてリサーチ途中まで進めてたんですけど、バッタンバンって面白い街があって、そのリサーチの様子はウェブサイトに載ってるんですけれども、なんかもし次の時行ったらまたそこまで行きにくい街なんです。でそうなった場合遠隔で見れるにしたいなっていうのもあって、でペナの時もね、結構毎日写真更新したり。バッタンバンまだ諦めてない。バッタンバン諦めてない、あんな面白いとこないもの。絶対行くわよ、バッタンバン。どこだバッタンバン。聞いてます聞いてます。で詳しい話は、別にどうしてもいいですよ。どんなにいいのいいのいいの。バッタンバンはでもなんかいくら大変だから。バッタンバンって面白いな、これ、ね。なんか、ね、バッタンバンネタはね、また2時間必要。面白いから。こんな面白いことすぐに教えてあげない。でもなんかリサーチの様子映像にあるんですけど、カンボジアのちょっと代理都市って行くより全然行きにくい場所があるんですけどね、面白いですよ。でそういうのは全部うちのサイトに私がポンと載せてますので、また暇な時にちょいちょいってこう映像見たり写真見たり資料は全部揃えてますので、ね、興味のある部分だけでもいいので、なんとなく見ていただいて、帰ってきたオープンゲートの可能性があったら私に連絡をいただけて帰っていく。すごい学び方しちゃった。じゃあいいのも質問。だってもう9時過ぎてるからね、私時間守るのね。
はい、だから縁も竹原でございますけれども、まだまだ全然話したいことがたくさんあるんですけど、あるんですよ、後でこう思うとか。でもそれも含めたオープンゲートですので、またまたどっかで、あとこの話ぐらいだったらいくらでもね、私とか行けばできるから、映像もインディペンデントにギャラリーやってる人とか、うん、そうです、そういう人で興味ある人は全然これとこれのセットと行けますので、うん、なんか講演会とか、もしかしたら営業超スモールオープンゲートとかできないの、ワンデイスモールオープンゲート、でもスクスモールゲートとかもやりましたから、ね、なんだそれ、そうだった、でもいいじゃないですか。だからこういうのを一緒に見て、私が多分話す方がいい場合と良くない場合もあるけれど、なんかこうお話する機会っていうのはそんなに大層な規模がいるわけじゃないので、映像を持って皆さんの元へ行きますよ、そして帰ってきたオープンゲート式になりますから、そういうのがあったらアンサンブルズアジア事務局まで連絡をいただければと思います。で、写真集あんまりもうアマゾンでも売ってますけど、限定数なので、君が買ったら今日買った方がいい、今日買わないと今日買わないかもしれない、写真禁止はこのためみたいな、そうですよ、あとこれを見た後にあれを見た後にこれを見るともうさらにあと1個持ってたら3個持ってたら意味がない、こういうの皆さんキャラ出さない方がいい、そうですか、今キャラ出した、でもなんかミステリアスなので、オープンゲートでおぼたたいてるぐらい壊れてるんですよ、私に言ったら終わろう、ボロが出る、ボロが出る、ボロが出る、でもとにかく皆様本日はお越しいただいて本当にありがとうございました。何かあったら本当に連絡をいただければと思います。とにかくあと寒いしお足元悪いのでお気をつけてお帰りください。ではお返しです。それでは改めて、今度3名の方に大きな拍手をお願いします。2月8日の火曜日7時から、またアンサンブルアジアの違う、プロジェクトであるアジアンミーティングフェスティバル AMF の、報告会もこちらで7時から、開催しますので、ぜひそちらの方もお越しに、ぜひ来ていただければと思います。よろしくお願いします。本日はどうもありがとうございました。今日ね、お会いする予感がする。札幌から帰ってきたばっかなんで、意外と。